B-side program. It's Sandy here back with you today in Kyoto at a brand new record store that opened just this year around March. Its name is the Vibrant Disc Store. So please welcome Vibi-san! よろしくお願いします。Vibrant Disc Store の Vibi と言います。よろしくお願いします。Vibi-san!Brand new store, congratulations! What's the reason you decided to start a record store in Kyoto? もともと、昔から好きで、ずっと若い時からDJ をしてたんですけど、今でもディスコとかで DJ はしてるんですけども、ずっとレコードは好きで買ってて、で実は昨年まで会社員やったんですよ。サラリーマンやってたんですけど、もう20年ぐらい勤めとったと思うんですけどね。どっかでレコード屋は開業しようかなっていう昔から思いはあったんで、これを機に、で最初はその実店舗ではなくてその EC サイトで、サイトのネット販売からスタートして、それもちょうど1年を迎えた時に、やっぱりもうちょっとそのしっかりとレコード販売するっていうことと、やっぱ売り上げという面でも正直店舗の方があった方がいいのかなっていうところもあったんで、ずっと物件を探してたんですけども、晴れてこの2ヶ月前ぐらい、3月なんですけど、オープンする運びとなりまして、で今、ようやく形になってきたかなっていうところでして、で、まだ本当に2ヶ月ぐらいなんで、在庫もちょっと出せてないっていうところもあったりとか、売れればやっぱり補充しないといけないんですけど、なかなか補充まで手が回っていないので、もっと今から在庫量は増えるし、ジャンルの幅も広がっていくんじゃないかということで考えているんで、そういうところでやってます。はい。Vibi-san, where do you get your records from? Do you go and buy them yourself? レコードの仕入れは、基本的にはその自分が今まで書き集めてきたものっていう、もういつか販売しようと思ってたものを出してるのと、あとは2ヶ月前、2月にオープン前に、アメリカの方に買い付けに行ってきまして、今はその商品が並んでるっていう状態です。Whereabouts in America did you go? 今回はオハイオ州と、さらに上がりまして、デトロイト、そしてもうちょっと下に降りてピッツバーグ、の辺を回りました。はい。How long did that take? 2週間行きました。 2 weeks、はい、And so you researched these stores beforehand? 事前にリサーチはほぼしてません。ほぼせず Google マップで、You just Google record store? レコードストア。And ship out. そして写真が見れるんで、今店内の。Oh, yeah, yeah, yeah. で、大体好みのレコードがありそうかどうかって目星をつけて回るっていうような形で。So you got to America and you had no plan? Well, you had a plan. ほぼノープランです、はい。So, how many records did you buy in America in February? 段ボールで言えば7箱半ぐらい、8箱近くにですかね。それぐらいは買いました。How many records in each box? 人はおよそ100枚ほど入ると思います。 So about 700 to 800 in total? 800枚ぐらいと考えていいと思います。 Okay. So Vibi-san, you've been opened here for about 2 months. What kind of customers do you usually see come in? Have you got any foreign customers or more Japanese customers, younger or older? 場所的に海外のお客さんもやっぱり観光で来られてるお客さんがいらっしゃるんで、よく海外の方も入って来ていただいてます。で、今後は、その海外の方もちろん大歓迎ですし、ちょっとレコードに詳しい方も来ていただきたいですし、でも一番、当店が、力入れてこう来ていただきたいなと思っているのは、今最近レコードの、ブームっていうのもありがたいところでして、ブームに乗ってレコードを買おうかなと思っている、本当にもう初心者の方が、何がいいものないかなって探して来られるのが、一番、そこを主軸としてこう来ていただきたいなと思ってます。Like me. そうです。その通りです。So if you're a beginner, you don't really know what you're doing, Vibi-san is here to help you, even if you don't know Japanese. What would you say is the specialty of this store? そうですね。他店と他のお店さんとの違いとしては、やはり買い付けをするお店としてやっていきたいと思ってますんで、買い取りっていうのはやはり、またしようと思ってますけど、
やっぱり買い取りをされるお店っていうのは当然たくさん世の中に出回ってるものがやっぱ入ってくると思うんですね、うんうん、ただ買い付けっていうのはこっちからやっぱり欲しいものを取りに行きますから、うん、おのずから他のお店との商品の違い、ラインナップは違ってくると思います。当然その世の中に放たれているレコード、今簡単に言ったらそのレコード大賞を受賞したレコードっていうのはもう世の中に山ほどあるんで、それが日本の中でぐるぐる回っているので、買い取りされているとそれがやっぱりもうメインの商品になってくると思うんですが、うんうんうん、私たちはそういったのをまあ避けるような形で選んでますから、おのずと変わると思います。はい。Right. Now I know you've only been open for just 2 months, but have you done any events or anything at this store yet? 最初は、2ヶ月前にオープンした時にオープニングパーティーという形で仲良くしていただいている DJ の方に来ていただきまして、はい。で、まあ一人何十分みたいなタイムテーブルを組ませていただいて、一応イベントみたいな形で好きなジャンルをレコードでアナログで回していただいたっていうことをやりまして、なかなかまあ自分でもなんですけども、すごく楽しかったんじゃないかなと思います。で、若い DJ の方もやはり現場で特定のクラブとかで回していない子ってすごくこういうところだったとしても DJ を人前でできるっていうのはすごくいい経験をされると思いますから、はい、良かったんじゃないかと思ってます。はい。 So it was like a DJ party?はい、DJ パーティーとして、はい、やりました。I see. Well, do you have plans for future events? そうですね。これからも、まあ、定期的になんですけれども、まあ、レコードはレコード売ってるだけっていう考え方っていうのはもう僕の中では持っていなくて、やはりいいレコードも買えるし、好きなレコードも見つかるし、で、そこでしか出会えない仲間と出会えるし、やはりそういった方が集まれるような場所っていうのを目指してやってますんで、で、こういうジャンルの人は別に入れないとかそういうことは一切考えてなくてですね、なんかもうどなたでも大歓迎っていう形でそういったイベントをやっていこうと思ってます。 So you mentioned before that people who came to your event could try their hands at DJing? そうですね、もう本当に下手上手い関係も全くないですから、皆さんでいいレコードを聴いて楽しもうっていう、うん、そういうイベントなので、うん、そのテクニックがどうのこうのとかもうそれ一切それはもうお構いなしでやっていただいたらと思います。 So they can actually try DJing? DJ できます。はい、どなたでも参加していただけます。 Wow, that's super cool. So if you've really been curious about DJing but you've never had the chance, this is the place to go. So I noticed you have a Japanese section hereAnd I heard that City Pop has become very popular recently internationally as well. How has your Japanese section been selling? まあ、うちもソウルパンクだけじゃなくて、やはり今主流ですから、うん、こう日本のもので、そしてシティポップと言われるものを、まあ、少ないですけど入れてまして、うん、でどうしても人気があるんで、もう買い取りしか私たちも仕入れる術がないものですから、うん、またもしよければ買い取りの方をお待ちしてますし、で、まあ、外人さんが観光客として来られる場合も、もう必ずと言っていいほど山下達郎さんはないかとか、うん、大貫妙子さんはないかとか、竹内まりやさんのこれはないかとか、もうピンポイントで探して来られる、うん、さんがいらっしゃいまして、でつい先日も本当に山下達郎さんのレコード全部欲しいっていう方が現れまして、で週末うち結構あったんですけど、もうそれ全部お買い上げになられまして、今達郎さんがすごく少なくなってしまったんですけども、まあでも残りまだポケットミュージック達郎さんの名盤ですけども、 Oh, that's so cute! はい、すごくおしゃれな Super cuteシティポップが入ってたくさん入ってますとか、こういったものとかまだ数種ありますし、で、シティポップ も名盤と言われるものは今からどんどん再発されると思いますので、今回も達郎さんのやつで全部再発されましたので、別に当時のオリジナルで聴かないといけないなんてこだわりは一切ないと思いますの で再発のレコードも全部うちは主要なものは入荷しようと思ってますので、はい、もし来られるようでしたら揃えるように頑張りますので、はい。So we'll have more Japanese in the future soon. If you're looking for Japanese records, give this place a shot. Alright guys, thank you so much for watching another episode of JUCO International B-Side Program. Today's episode was brought to you by the Vibrant Disc Store. And if you're looking for late 70s, 80s, soul and funk music, this is your place to go. Viva-san, do you have any final words that you would like to say to our viewers?まあ、まだ2ヶ月目ということで商品のラインナップもちょっと少ないかもしれないんですけども、これからジャンルの幅も広げまして、どんどん店に良いものを選んで出していきたいと思いますので、この近くにもしも来られることがございましたら
立地としても、阪急河原町駅から徒歩5分ぐらいのところにありますので、来やすい場所にあるかと思いますので、お立ち寄りいただけたらと思います。 Awesome! Thank you so much for your time today, Vita-san! Thank you! Everyone, we'll see you again soon! じゃあね、バイバイ。事故。